今回のリーダーレス伝はなんとこの男が登場。そう、日本が誇る研究者のリーダー山中伸弥。本当に自分がここにいるっていうのがやっぱりすごく不思議です。 iPS 細胞の作製で2012年ノーベル生理学医学賞を受賞。未だにこう夢を見てるようなそんな感じになります。医学に革命を起こした山中の知られざる半生をドラマ化。深夜、深夜、ワーハート、あなたのマウスがいっぱい妊娠してるの。そら妊娠くらいするやろ。いや、妊娠してるのはオスなの。マヤで。もう失敗をいかにいい失敗にするか、思うような結果が出なかった時こそチャンスなんだと。 iPS 細胞の実用化へその最前線は。そして今山中の持つ肩書きの一つが財団の理事長。実はこの財団には iPS 細胞が実用化されるためのとっても重要な役目がある。医療の未来を変えた男に山ほど質問ぶつけます。関西リーダー列伝クリスマススペシャル。さあ始まりました、関西リーダー列伝です。今回は異色のリーダーにお越しいただいております。早速ご登場いただきましょう。京都大学 iPS 細胞研究財団の山中伸弥理事長です。どうぞお入りください。おい、どうぞどうぞどうぞお入りください。いやー、もうお会いできて光栄でございます。こちらこそ、どうぞお願いします。よろしくお願いいたします。なぜ嬉しいですね。いや、なんかあの死ぬまでにお会いできると思ってませんでしたからね。いや、僕らテレビマンからしてみるとノーベル賞受賞者とドラクイーンが同じスタジオにいるっていう。いや、すごいですよね。これすごい光景ですよね。いや、普通だから混ぜるな、危険の2人ですよね。そうなんですよ、本当に絶対混ぜちゃいけない2人ですもんね。ただもしかしたら本当に危険かもしれません、これ始まって以来ですから、テレビが。そうか、そうですよ。落語家の桂吉弥さんでございます。よろしくどうぞ、はい、よろしくお願いします。吉弥さん、なんか共通点があるんですって。先生と、神戸大学に私も行っておりましたので。ほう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 、で吉弥の矢と深夜の矢が同じという。これが強いですよ。そう、強いですね。強いですね。二つ共通点。裏山、もし私今61歳ですよね。虎年ですか。虎年です。虎年です。そんなコーナーやないです。虎年です。あれ、9月生まれでいらっしゃいます。9月です。乙女座ですよね。乙女座です。乙女座です。みんな共通点。共通点何だかありますか。こんな番組ですけど。ありがとうございます。いや、まずはその生い立ちから iPS 細胞の発見に至るまでの半生にジャストミートや。山中伸弥が生まれたのは1962年。父正三郎は東大阪でミシンの部品を作る工場を経営、母美奈子はその経理を手伝っていたこともあり、山中は夕方まで一人で科学雑誌を読みふけることが多かった。ただいま。あ、お母さんお帰り。これめっちゃ面白いね。深夜はほんまそういうの好きやね。小学校3年生くらいまでは父親の工場の横に住んでましたから、もうほんと周りが機械に囲まれていましたので、まあ、科学というよりは技術にすごい興味は持っていたと思います。ラジオの中ってどうなってるんや。分解してみようか。しかし、やばい、どうしよう。直し方が分からないようになった。深夜、何してんの。直されへんのやったら勝手に分解せんといて。ごめんなさい。なんかあんまりこう勉強しなさいとか言われた記憶はあんまりなくてですね、何か悪いことが起こったら人のせいにせずに自分のせいだというようなことをこう教えてもらったような気がします。はい。父正三郎も細かいことは言わない性格だったが、山中の人生を変えた2つのアドバイスをした。その一つが、
深夜、中学では何するんや。お前身長の割にはひょろひょろやな。それじゃあかん、柔道やれ。柔道。そうや、柔道や。言いつけ通り中学高校と柔道で体を鍛えた山中、その後大学ではラグビーに打ち込んだ。本当単調な日々、もう練習練習の繰り返しで、それをいかに頑張れるか、まさに今の研究につながっているといいますか、研究はもうもっと長い単調な日々の繰り返しで、1年に1回成果出ることなんてあんまりなくて、もう5年に1回とか10年に1回とかそういう単位ですので、そういう意味で柔道を忍耐力は随分身についたなと思っています。山中の人生を変えたもう一つの父の言葉、それは父が怪我をして入院していた時だった。お前は長男やし、ほんまは会社を継いでほしい。うん、頑張るから。それまで親父ちゃんと元気でおってな。会社を継いでほしいが、お前は経営者に向いてへん。え？俺の後は継がんで。幸い学校の成績もええし、医者になったらどうや。そうか、医者になって親父みたいに病気になった人を救うのもありかもしれん。そして1981年、神戸大学医学部に入学。スポーツマンで怪我も多かった山中は、一番慣れ親しんだ整形外科医を自然と目指すようになっていた。卒業後は国立大阪病院に勤務することになった。しかしそこである弱点が発覚する。整形外科の主な仕事は手術をすることだが、山中は20分で終わるような手術に2時間かけた。お前はほんま手術が下手やな。すいません、俺は整形外科医に向いてないんじゃないやろか。なかなか手術をするチャンスも巡ってこず、無力感に苛まれていた山中にさらに不幸が重なった。医師になって2年目、山中を襲った悲劇とは。親父、父正三郎の言葉を受け医師を志した山中伸弥、研修医となって2年目の年、不幸が訪れた。当時原因不明とされた病気で父正三郎がこの世を去ったのだ。親父、俺はなんて無力なんや。せっかく医者になれたのに何もできひんかった。今の医学では治せない病気にかかった人をどうやったら救えるんや。社会人になって医師になった25歳でしたけれども、無力感というか、でどうすればそういう患者さんに貢献できるだろうと思いまして、やっぱりそれは研究だなと。今治せない病気を将来治せるようにするのが医学研究ですから。そんな思いから研究者に転向。山中には身につけたかった研究方法があった。それがノックアウトマウスと呼ばれる遺伝子改変マウスの作成技術。特定の遺伝子だけを働かないようにしたマウスと正常なマウスの行動や状態を比べることで、その遺伝子の機能を調べる技術だ。これを学ぶため1993年にサンフランシスコに留学。アメリカである遺伝子の研究を進めていた山中に驚きの出来事が。シニア、シニア。ワーハーボール。あなたのマウスがいっぱい妊娠してるの。
そら妊娠くらいするやろ。いや、妊娠してるのはオスなの。マヤで何匹かを解剖してみると、中から出てきたのは赤ちゃんではなく肝細胞がんになり巨大化した肝臓。山中が実験していた遺伝子はがん遺伝子だったことが分かった。どうしてたった一個の遺伝子だけでこんなことになるんだろう。これがきっかけで研究にのめり込んだ。そんな時、当時の所長がある言葉を投げかける。研究者として成功する秘訣は VW だ。 VW さえ実行すれば必ず成功する。 VW って何ですか？ V はビジョン、長期的目標。 W はワークハード、一生懸命働くということ。この言葉を胸に、まさにハードワーク。他の研究者の3倍は働いたという山中。その結果、それまで知られていなかった新しい遺伝子を見つけることができた。山中はこの遺伝子に NAT1 と名前を付け、がんを抑制する遺伝子ではないかと考えた。1996年に帰国した後もこの遺伝子の研究を続けることに。NAT1 遺伝子がないノックアウトマウスを作ろうとしたが、NAT1 遺伝子がないとマウスは死んでしまうということが分かった。マウスが生まれんと実験ができん。どないしよう。何を読んでんのよ。1981年にイギリスで成功した ES 細胞の論文を。 ES 細胞？これよ。これよ。山中が目をつけた ES 細胞は万能細胞とも呼ばれ、増殖力が高いことが特徴で、さらに神経細胞や筋肉細胞などあらゆる細胞に変化できる。これや、これや。 ES 細胞なら NAT1 遺伝子の研究ができる。ただ ES 細胞は受精卵を用いて作られるため、当時倫理的な課題が指摘されていた。山中はさらに別の万能細胞を探し求めた。数多くある遺伝子の中から万能細胞の作成に必要な遺伝子を残していき、24種類まで絞り込み、そしてできてる。ほんまですか？万能細胞できてる。およそ1年かけて万能細胞を作る4つの遺伝子を特定。そして2006年、満を持してマウスの iPS 細胞を発表。 iPS 細胞、これがちゃんと人でも作れるようになったら、医療分野の可能性ぐんと広がるぞ。まあ、自分が研究始めた時はですね、 ES 細胞のような幹細胞であったり再生医療であったり、そういう研究するとは夢にも思ってなかったんですね。研究やっていく過程でどんどん予想外の研究結果が生まれて、予想外の結果に引きずられて研究内容がどんどん変わっていって、気がついたら ES 細胞の研究を行い、でさらには iPS 細胞ができ、で再生医療への応用をこう志っていう、まあ、自然に導かれてといいますか、そんなふうに思っています。そして2007年にヒト iPS 細胞の作製に成功し、2012年にはノーベル生理学医学賞を受賞した。本当に自分がここにいるっていうのがやっぱりすごく不思議です。いまだにこう夢を見てるようなそんな感じになります。私たちの次の世代の若い研究者がですね、 iPS 細胞という技術をこう使いこなして、で今までできなかったこと、今まで分からなかったことにどんどん挑戦してもらう、iPS 細胞を、まあ、一つの踏み台としてこうさらにこうジャンプしてもらう、それが長期的には私たちが一番期待していることです。成功成功で、うん、
エリートの道をこう歩んできてノーベル賞っていうところまで行くんかなと思ったら、うん、思いきや、はあ、うん、なんかまあ言うとあれやけど不細工な人やなと、はい、確かにいろんなところでこう、ね、挫折というか ね、 そうですね、方向転換してらっしゃいますね。そうですね、本当に、はい、あの20分でできる手術が2時間もかかったっていうのは一重に緊張なんですか、あれは。緊張はもちろんあったんですが、この最初手術させてもらった患者さんが中学時代からの親友だったんですね。たまたま、いや、たまたまというか、その親友の親友を僕はだから先輩の先生に紹介して、ああなるほど、はい、で先輩が当然手術してくれると思ったら、ね、お前の友達だとお前がやれっていうことに、その、 あの手術の瞬間になって全然心づもりもできてなかったので、直前にそうやれって言われたんですか、はい、そうなんです。それは緊張するわ、それ、はい、全身麻酔じゃないので本人意識が、あ、そうなんですか、ね、お深夜頼むよとか言うんですか、はい、あの、まあ、深夜とは言わないけど、山中は頼むで、やだ、せめて全身麻酔にしてほしいわ。向こうは意識あるわけだから、はい、問いかけられたらこちら答えるわけですよね。あの、まあ、こ答える余裕もなかったんですけど、あの無意識にあっとか言っちゃいますよね。あっつったら、いや、その度に本人はもう恐怖のどん底に、そりゃ言えよ、ね、お父様から助言を受けてその通り道を歩むっていう、相当お父様の影響を受けてらっしゃいますね。そうですね、まあ、ただ父親、まあ、あの多くの子供さんがそうであるように反発も多かったんですけど、なんか大体両親の言うことを聞かなかったんですけども、父親の言うことで聞いたのが2つだけあって、はい、それが柔道と、まあ、医学の道ということで、両方ともあの本当に感謝しています。得意技は何だったんですか。払い腰、払い腰、はい、はい、こうガッて、はい、腰にこう乗せて、はい、投げるみたいな、あと、あと内股っていう、内股ですね、はい、あ、内股、あの井上康生選手の必殺技ですね。はい、あ、はい、紆余曲折あった半生ですが、モットーは何ですか。入学時代に VW っていう言葉を教えていただいて、それがもうその後ずっと人生のモットーなんですね。あ、そうですか。あの、しっかりしたビジョンを持つということ、うん、はい、でそれは個人的にもそうですけども、自分の研究室を持ち、さらには研究所の所長になり、最終的にはまあ500人600人の組織ですから、うん、そこで一番大切にしてたのはもうビジョンを示すと。なるほど、ね、ぶれないビジョンを示して共有して、でそれをみんなで、みんなに浸透をいかにさせるか、はい、っていうことだけを考えてましたね。あ、企業運営と一緒ですよね、経営者っていうのかな、なんだろう、うん、実際絶対にぶれないように方向性を、まあ、その社長は決めてあげるっていうことですよね。まあ、なんせ経営はもう向いてないっていう、あの父親のお父さんおっしゃってましたね、はい、父親の遺言みたいなもんですから、経営者にはなるなっていう、でそれも自分でよく分かっているので、ただまあ立場的にそういう立場になってしまいましたから、逃げるわけにもいかないし、なるほど、みんな引っ張ってビジョンだけはこう共有しよう。トークテーマは研究者人生、話は意外な結論に。1年2年でできることじゃなくて20年30年単位の仕事ですから、まあそれはあの覚悟の上で、でということは向き不向きもあると思います。そうでしょうね、はい、あの それに耐えれるかどうか、研究者は基本的に失敗するのが、うん、あの仕事ですので。なるほど、はい、で時々いいことがある、時々成功する、でも本当に時々で、日々は失敗の連続で、いかに失敗から学ぶか、失敗をこういい方向に少しでもこう解釈して、はい、そこから何かこの中に宝が隠れてないかっていうのをこういかに引っ張り出すか、それにかかってますから。それが年に1回でもあればいいですけど ね、 そうですね、うん、はい、5年に1回あるとも限らないわけですよね。次いつか分かんない、結局成績とかでは決めれないですよ ね、 そうですよね、うん、研究者に向いてるか向いてないかっていうのは成績がいいか悪いか、あの生物学とか医学の知識がどんだけあるかだけではもう全然判断できなくて、もうまず実験が好きかどうか、そして失敗する可能性がほぼ 100% のリスクの高いことでもこう危機とできるかどうかとかですね、そういう特性を見極めないと
お互いに不幸になってしまう。難しい。ある種芸事に近いですね。じゃあね、もう本当に一緒だと思います、うん、芸事も芸術ですし、はい、僕たちがやってるのは芸術だと思っていますから、創造性とか、はいはい、確かに、はい、うん、人と違う道をこう切り開くとか、うん、それが仕事ですから、もうはっきり言って芸術だと思っています。芸術家なんだ、はい、なるほどね、はい、CM の後は山中先生が iPS 細胞を本人解説。ナージャさんが気になるのはどうすれば私の肝臓の治療になるんですか、はい、2012年ノーベル賞を受賞、山中先生が iPS 細胞を本人自ら解説の前に、 iPS 細胞を簡単に説明します。皮膚や血液などから採取した細胞に特定の遺伝子を入れることでできるのが iPS 細胞です。iPS 細胞は培養することでほぼ無限に増やすことができます。また血液や神経など体を構成する細胞に変化することができ、その数は理論上200種類以上とされています。じゃあ肝臓の iPS 細胞ができたとするじゃないですか、はいはいはい、じゃあそれを例えば私が肝臓がちょっと病気しちゃいましたと、はいはい、どうそれをその肝臓の細胞を iPS 細胞を、はい、どうすれば私の肝臓の治療になるんですか、はい、ナジャさんの質問、 iPS 細胞を使ってどうすれば病気が治るんですか。ほとんどの病気はですね、心臓が悪い方、肝臓が、うん、僕の父親は肝臓悪くして亡くなってしまったんですが、でもそれ大人になってから病気になって、うん、でどんどん進行していくっていうのがほとんどですよね。でもその患者さんも0歳の時とか5歳の時は元気で、はいはい、肝臓病の人の父親の肝臓も全然、はい、30代くらいまではもう完全に正常でしたし、うんうん、心不全の方も若い時はもうマラソンどんどん走ったり、うんうんうん、で iPS 細胞っていうのは細胞を0歳に戻す技術でもあるんですね、うんうん、50歳の人からであっても100歳の人からであっても iPS 細胞に変えると0歳になってるんです。そうすると病気になる前だから、うんはいはい、肝臓の病気だとしても、うん、iPS 細胞から肝臓の細胞を作り直すと、うん、病気になる前の、まあ、昔の戻ると、はい、若かった頃の元気な肝臓の細胞を作れるので、タイムマシンだっておっしゃった方もいますけれども、うんはいはい、それを移植すれば肝臓の機能を戻せる、 なるほど、再生できる、臓器そのものは全部フレッシュに できるわけですね。まあまあ、理論的には理論的にはですね、まだまだ全然技術的に言うたら寿命が100歳、120歳、180歳で伸びていくわけですか。吉谷さんからの質問、 iPS 細胞で寿命が伸びる不老不死も可能なんですか。脳をどうするのかっていう問題ありますよね。脳はなかなか全部入れ替え出ないですから、その病気になった一部の脳の中の一部の細胞を置き換えるというのは今も研究進んでますが、脳というのはもうこのね非常に大きな臓器ですから、それを全部若返らせるというのはまあちょっとできないですし、そうしてしまうと仮にそういうことをしたら人格も全部変わってしまう。そうですね、誰か分かんなくなりますよね。すごい。ここからはぶっちゃけサイコロトーク。山中先生にサイコロを振っていただき、出た目の人が一番聞きたい際どい質問ができます。これを先生に本当申し訳ございませんね、こんな番組だって聞かされてました。いやいや大丈夫です、よろしいですか。でもこれをね、許可は取ってないんですか先生。許可取ってんだよね、取ってますよ ね、はい、振っていただいて、はい、誰が出るかな。こんなことを聞いていいんですか。ノーベル賞もね受賞されて、うん、どうなんですかね、儲かりました。山中伸弥から本音を引き出せ、ぶっちゃけサイコロトーク。出た目の人に質問の権利が与えられます。サイコロが選んだのは ナージャさん、よろしくお願いします。ノーベル賞もね受賞されて、うん、どうなんですかね、儲かりました。それはですね、ノーベル賞の時というより iPS 細胞を報告した時に、
アメリカの本当に投資家とかからもうすぐに、あのネズミを2006年に発表して、でその時は人間まだ開発中だったんですね。日本の製薬企業とかはまだネズミだからっていうことでそこまで反応なかったんですが、アメリカはそのネズミの段階でかなり実績のある投資ベンチャーキャピタルの人がもうすぐやってきて、でこれはもう私たち次のこれもうあのこれにものすごい投資すると、なんか一緒にやろうっていう話をあのすごい言ってこられて、1年に何億とか金額はどれぐらいとか、あもう何億という世界じゃないです。もうそのベンチャー企業、あ、はい、そのレベルじゃない。なん、もうそれはもうもうすごい。何兆？いやそこまではいかないです。なん、そんな予算ですからね。そうね、そうね。そう、え、まあ、何十億っていうのはすぐ出てきます、ね。はあ、そうですか。はい、やっぱりやっぱり iPS という技術、日本でできた技術で、あ、じゃあその。はい、お話に載ってるともう言うたらそこの、まあ、研究開発アメリカ になってそこが使うという技術になっちゃうんです、ね、できっとアメリカでできてそれを逆輸入するみたいな形になって、うんうんうん、でそれ本当にやめた方がよかったな、やめてよかったなと思うのは、同じように海外で研究開発が向こうで薬になってそれを日本逆輸入してる例がいっぱいあるんですけども、うんうん、あの薬の価格がもう何千万とか何億とか、やっぱ向こうは投資でやってますから、そうですよね、うん、元取る必要がありますから、だから今日本 の貿易赤字がどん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 赤になってますけど、その一つの原因はやっぱ医療費、海外の新薬に対してものすごい、まあ、あの新型コロナのワクチンもその最たるものですから、あ、なるほど、まあ、それこそ何兆円というお金が海外に行ってますから、か、まあ、iPS は日本でなんとか開発したいと思ってますので、素晴らしいですね、はい、そんな iPS 細胞の実用化に向けた最前線はどうなっているのか。取材班が向かったのは大阪大学にある研究施設。何でも世界初のものが見られるらしい。とある研究室にカメラが入ると顕微鏡を覗き込む白衣の男性が。何を見ているんですか？これ細胞シートね。何でもこの透明なシートは iPS 細胞から作られているとのこと。ここでクイズです。スタジオのナジャさん、はい、この透明なシート体のどこに使われるものか分かりますか？どこか部分、うん、どこか、いや顔のシミとかが消えるんじゃない、貼ってたら、ほっぺたとかね、うん、違うかな。正解は目の黒目の部分にある角膜。中に入れる。この iPS 細胞由来の角膜シートを作り出したのは大阪大学の西田浩二教授のグループ。細胞作ったのも初めてだし、角膜の組織を作れたのも我々が初めてで、今どこも作れないです。はい、シートはどのようにできているのだろうか。ここから目全体のの、その元になる細胞ができてる。なるほど。その構造で一個一個なんですね、凝集してるようなところが、この粒のようなものが目の細胞の塊だ。これは iPS 細胞が目の細胞に分化していく様子を映したものだ。細胞は規律よく眼球の組織ごとに層をなしていく。3番目の層にある角膜の細胞だけを取り出して培養し、細胞を重ねれば厚さが1ミリの50分の1ほどの角膜シートになる。2019年から2020年にかけて西田教授らは角膜シートを4人の患者に移植。結果4人中3人で大幅な症状の改善が見られ、懸念されていた拒絶反応はいずれの患者にも出なかった。今回この臨床を受けた人に話を聞くことができた。違和感とかもないもんなんですか？あのね、全然ないんですよだからなんかシート入ってるとか先生も言い張るんですけど、全然わからなくって何の違和感もない。もともと 0.06 あったのが 0.6 とかなのだから結構見えるようになってたので、大学での臨床結果から次は企業が行う大規模な臨床に入るそうだ。
来年から始めて、まあ、治験期間2年ぐらいにしたいという話なので、2年が終わったら、まあ、承認を目指すということですね。この技術が到達できるだけ近いうちに到達してほしいと強く願っています。はい、実用化の研究は京都大学 iPS 細胞研究所でももちろん行われている。所長の高橋淳教授も臨床研究を行う一人だ。高橋所長の研究はパーキンソン病。パーキンソン病は脳内の神経伝達物質が減少することで手の震えや体の動きが遅くなるなどの症状が出る病気。現在の主な治療法は投薬だ。高橋所長は iPS 細胞から神経伝達物質を作る細胞を作り、それを患者の脳内に移植する臨床研究を2018年から行っている。高橋所長らの臨床は今年中に終了、来年には結果が報告される。私は取り組んでいる細胞移植治療は、まあ、とにかく脳の中に神経を移植をして、で神経回路をもう一回再構築するというコンセプトなんですよね。同じようなコンセプトで脳のいろんな病気に対して移植によって神経回路をつなぎ替えるという、そういう、まあ、治療が今後どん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 発展していけばいいなというふうには思っています。その薬を作る、まあ、いわゆる創薬をこの iPS 細胞が利用されてるって言うんですが、はい、そうなんです。これが今一つ、ね、理解できないんですが、まず患者さんから細胞を採取、これ分かりますよね、うんうん、で iPS 細胞をいっぱい作ります、これもいいとして、病気など異常のある細胞にするって、ここが分かんないんですけども、意図的に病気の細胞にできるんですか？病気の多くは何らかの遺伝子の特徴というか、はい、あの変異、遺伝子の変異が潜んでいることが多いんですね。で iPS 細胞は患者さんから作れますから、はい、同じ遺伝子を持っていますの で、 であの先ほども言いましたが、あの病気になる前の0歳に戻すので、はい、最初は正常なんですが、それをずっと実験室で培養しているともう一度病気になっていくことが分かってきてるんですね。はい、だからあの患者さんの体の中で起こったことをもう一度実験室で再現できることが、あのどんどんあの実証されています、いろんな病気について。なるほどね。新しい薬の開発、 iPS 細胞を使うと何がすごいんですか？例えばアルツハイマーの認知症だったら同じ薬をもうたくさんの方に使う、ええ、そうするとある人には効くけどある人には全然効かない、うんね、また他の人にはあの 副作用が出てしまうっていうことがあったんですが、今それも個人個人で iPS 細胞のような技術を使って、この患者さんにはどの薬が一番いいかって、こういうあの今個別化医療、英語で言うとパーソナライズドメディスンっていうんですが、そういうことにどんどん今流れがシフトしつつあります、ね、ある種こう、はい、背広じゃないですけどオーダーメイドで発注できるってことですか？そうなんです、そうなんです。はすごいですね。ちなみにこの iPS 細胞から病気など異常のある細胞って、はい、ここ当然時間かかるんですよね？それがですね、患者さんの中では何十年もかかる病気の進行が多いんですが、はい、でもあの iPS 細胞を使うともう1ヶ月とかで再現できたりしますので、それで病気になっちゃうんですか？そうなんです。でまた同じものをこう大量に作れますから、患者さんだと1人の患者さんに1種類の薬しか試せないんですよね、うんうんうん、一度には。でも同じ細胞たくさん、そうかそうか、もう何百と用意できますから、はい、そうすると何百種類の細胞を同時に用意どんで試すことができますから、うん、開発段階ではいかにこう何万種類を効率よく調べるかっていうところで、何万人の患者さんをこう、そうですよね、協力してもらうと、もうそれだけで膨大な費用とお金、ね、あの時間がかかりますが、うん、細胞だとどんどん増えて、そうですね、はい、何時間でと何千種類何万種類同時に、なるほど、全自動の機械で試すことができますから。 iPS 細胞研究財団の心臓部にカメラが入った、はい、廊下の先にあったのはiPS 細胞を作る部屋。山中伸弥が2012年にノーベル賞を受賞して以降、 iPS 細胞の研究は国家プロジェクトとして進んでいった。その一方である課題に直面していた。それが、あかん、俺の研究はまた死の谷に落ちてしもた。死の谷。
死の谷とは大学などで研究を進めた技術が企業が製品にするなど実用化するまでに至らず、その技術が埋もれてしまう状況を指すときに使われる言葉だ。山中先生の iPS 細胞は大丈夫そうですか？アメリカではベンチャー企業が企業と大学の間を取り持って研究の幅を広げてくれるんですが、日本にはその役割がないですよね。大学の中だけでは限界があります。この技術をより多くの人に届けるために死の谷を乗り越えないといけない。悩み抜いた山中は、やっぱり実用化させるには大企業みたいな力が絶対に必要になってきますよね。そうよ、大学の研究と企業と橋渡しする機能を持った組織を作り上げたらいいよ。こうして作られたのが2020年、 iPS 細胞研究所から独立した iPS 細胞研究財団。山中はその財団の理事長に就任した。今回特別に財団の中を案内してもらえることに。扉の奥にあったのはまさに財団の心臓部。あ、ここは、はい、こちらが実際の臨床用の iPS 細胞を作っている部屋になります。なんと iPS 細胞を作っている。部屋の右側に見える装置からは白い筒状の布が7つ垂れ下がっている。この装置の中に細胞があるのだろうか。残念ながらこの日は施設が稼働していなかったが、 iPS 細胞を製造している様子の映像を提供してもらった。それがこちら。どうやら先ほどの筒状の布は手を通して装置の中で作業をするためのもののようだ。中では実際に iPS 細胞を作る工程が行われている。作られた iPS 細胞は別の部屋にあるタンクに保存。もくもくと煙が立っているが、実はタンクの中には液体窒素が入っていてマイナス150度以下に維持されている。実はこれは研究や臨床試験用の iPS 細胞を保存しておく iPS 細胞ストックという事業。死の谷を克服するためには iPS 細胞の入手コストを安く抑えることが重要になる。財団が iPS 細胞の製造を担い、あらかじめストックした細胞を提供することで実用化への時間や費用を削減できるという。作るのはおそらく数ヶ月で作ることはできるんですけれども、品質評価きっちり評価しようと思うとやっぱり半年から1年以上かかってしまいます。大幅に時間とコストを節約することができますので、適切な価格で iPS 治療を患者さんの元に届ける、こういうことができるというふうに思っています。大阪にあります。おはようございます。おはようございます。 iPS 細胞が世に出ておよそ17年、実用化への現在地を山中はマラソンに例えてこう表す。ちょうど中間地点かなと思っています。で、今再生医療とそれから創薬両方合わせると15くらいのですねプロジェクトが臨床試験っていう段階に差し掛かっています。ここまでのところはなんとかかなり順調と言えると思っていますが、マラソンでもそうなんですが、大変なのは後半で止まってしまったり場合によっては棄権してしまったりというのが起こるのはやっぱり30キロ35キロ以降ですから、iPS 細胞の研究開発もまさにこれからが勝負で、タスキバトンの役割を果たして今までアカデミア中心だったのをしっかり企業、特に日本の企業を中心につなげていきたい、そして日本でしっかり花咲かせたいと思っています。衝撃的だったのはこの死の谷、っていうね、命と向き合ってらっしゃる方の間で死の谷っていう言葉は普通に使われるんですか？すごく有名なコンセプトですね。で、そこでも研究が途中でストップしてしまって、で途中からはアメリカとかヨーロッパに行ってしまって、逆輸入するとできたものも、はい、そうすると医療費がどんどん上がってしまうということが
何度も繰り返してますので。あ、はい、そうだったんですか。死の谷を克服するべく財団を作られたと。そうですね、あの日本は日本、あの日本もベンチャー企業頑張られているんですが、ただやはりアメリカのベンチャーとはちょっとやっぱりなかなかいろんな意味でまだアメリカまでは行ってないところもあって、ベンチャー企業を含めた企業を少しでもこう後押しするために財団っていうものを作って、まあ、僕たちの主な仕事は iPS 細胞っていうのは原料なんですけれども、はい、それを品質の良いものをできるだけ価格を抑えて企業に提供するっていうのが私たちの一番の今仕事で、さらにはそれを企業が原料の iPS 細胞から実際最後移植する角膜の細胞とか心臓の細胞に作り変えるんですが、でもそれも一部私たちがお手伝いして財団の中で最終の移植するための細胞を作っている場合もあります。だそういう一番お金と時間あと経験が必要なところを財団が一気にこう引き受けて。価格を抑えてということですが、 iPS 細胞っていくらで売ってるんですか。これはいわゆるテレビショッピング的に言うと相当なお値打ち価格なんですか。あ、もうこれは普通に例えば海外 の細胞製造する企業に受託して、はい、iPS 細胞を作ってもらったら簡単に数千万円かかると思いますから。へそれを本当に研究者には無償ですし、企業にも10万円、うん、まあ、言ったら小さいところでほぼほぼ全部 の iPS 細胞、ああいう部屋が何個もあるんですね。あ、はい、そうなんですか。ビデオの部屋は外から撮影できるように横ガラス張りにしていますが、うん、なるほど、奥に同じような部屋がたくさんあって、そこで、たくさんの iPS 細胞を作っています。はい、本来かかるべきお金を相当財団側が自分たちで出してあげてるって、自分たちと言いながら、はい、僕が出してるわけではなくて、それは国からの支援であったり、はい、あと寄付であったり、寄付、なんか投資ではなくて国の支援と寄付に基づいて、はい、昨年度の寄付金総額が19億なんですけど、そうですね、もう本当たくさんの方に応援していただいて、うん、19億ってもう想像以上の額ですよね。これ、そうですね、これをもってちょっと足りないって感じですか。全然今全然ですか。年間この倍以上のお金がかかってますから、うん、なんか今の寄付とか今の国からの支援で計算するともう10年後くらいには私たちの財団も力尽きてしまいますので、そのためにはその寄付を仰ぎたいっていうことなんですね。はい、じゃあね、まあ、寄付はこれからも一生懸命お願いしますし、うん、まあ、財団それ以外のいろんな活動もして、いかにこう活動をこう10年じゃなくて20年30年継続するかっていうのが、まあ理事長ですから、一番頭が痛いところですが、何せ父親からはお前は経営者には向いてないと言われたんですね。今やってらっしゃることほぼ経営者ですよね。これは一番のリスクファクター。それでは最後の質問です。山中伸弥さんが考えるリーダーに必要なこととは何でしょうか。山中伸弥のリーダー論、やはりあの言葉でした。では最後の質問です。山中伸弥さんが考えるリーダーに必要なこととは何でしょうか。はい、ビジョンです。うん、はい、VW の V ですね。はい、このビジョンをいかに組織の中で、浸透させるか、はい、共有するか、そしてまたブレないか。はい、僕は経営者は向いてないですが、ビジョンの徹底だけはもう徹底してやっているつもりです。はいはい、いやそのためには本当お体気をつけて、はい、あと30年間ぐらい頑張ってほしいですよね。そうですね、うん、こんな素晴らしい科学者いないわ。いやでも本当に今にして思えば20分の手術2時間かけたその患者さんによろしくお伝えいただきたいですね。あれがもし15分で終わったら、うん、君向いてるよ手術みたいな言われちゃうところでしたもんね。うん、そうですね、まあ、あの時は本当冷や汗かきかき大変でしたけれども、ねまあ、今から思えばあれも良かったのかなと。そうです、友達には悪いことしましたが、人間どう転ぶか分かんないですね。もし山中さんが手術がすごく得意な外科医の先生だったら多分 iPS 細胞の発見には至ってないんだろうなと思いますし、人生どうなるか分からないけどもやっぱり
辛抱強く一つのことを続けるってことはつくづく大事なんだなと思いました。普段この関西リーダーレッスンって、そのリーダーとツーショットで写真を撮ることはないんですけども、初めて、山中先生とツーショットで写真撮らせてもらったんで、ひょっとしたら年賀状でそれで写真使うかもしれないですね。はい、いい経験させてもらいました。本当に今年1年お世話になりました。また来年もどうぞよろしくお願いします。2024年も関西リーダーレッスンをよろしくお願いいたします。次回の関西リーダーレッスンは大阪ガスの藤原正隆社長、脱炭素化に向けた新事業、舞台裏にカメラが入った。この番組をもう一度ご覧になりたい方は TVer で。